どうも、哲学徒です。今回は、よくね、最近視聴者さんから、コメントでね、よくハクスラとか、トレハンとかって言葉出てきますけど、そもそもどういう意味なんですかってよく聞かれるんで、ちょっとそれについて今回一回お話ししていこうかなと思います。まず、ハクスラっていうのは、ハック&スラッシュゲームっていうものの略なわけなんですけど、ハックっていうのは、ぶった切るとか、あとその、ぶった高くとかね、ちょっとドンキ系のもので、敵をぶっ潰すみたいな意味なんですけど、スラッシュっていうのはどっちかっていうと鋭利な刃物で敵を素早くなぎ切るとか、そういうイメージの言葉なんですね。で、なんていうかな。ハックっていう言葉は、コンピューターなんかでさ、ハッカーなんか みたいな形でも使われるから、そっちのイメージの方も強くなってきてるけど、もともとやっぱ PC で、まさにディアブロの1とか、あとウルティマオンラインみたいに、クリックしてね、敵をどんどん倒していくと。で、そういう戦闘が主体なんで、ストーリーはあくまでもサブだよっていうような部分があるわけですね。最近だとストーリーの方メインのゲームも増えてるんで、ハクスラの場合はどっちかっていうとね、ストーリーよりも、戦闘の方に重きが置かれてる RPG っていうことをイメージしてもらえたらいいかなと思います。ハクスラっていうとこういうディアブロ3ライクの、ディアブロライクのゲームをね、連想する人が多いと思うんですけど、こういうゲーム全般を、ハクスラって呼んだりとか、あとね、ハクスラっていう言葉と近いものとして、よく同じような意味として使われるトレハンとか、トレハンゲームとかって言われるのは、トレジャーハンターっていう、財宝探しですよね。要するにいろんなアイテムを探して、強くなっていくっていうゲームのスタイルなわけですけど、トレハンと、ハクスラっていう時に、トレハンっていう意味も含めて、言っちゃってることがほとんどなんで、ハクスラゲームって言ったら大体こういう、アイテムを集めて、で、アイテムにね、ランダムで値がついてて、そのアイテムを、同じアイテムでも、違う値がついてる、より良いものをどんどん求めてやっていくと。で、ディアブロ3の場合はね、レジェンダリーの上に、こういうエンシェントレジェンダリーとか、プライマルレジェンダリー。これなんか 0.3% しか出ないものなんですけど、が出たり、あとね、期間限定でシリアルアイテムなんかが出たりするような作りになってるんで、そういうトレハン要素が非常に強いゲームかなと思いますね。なんで、ハクスラゲームって、最近はストーリーもしっかりしたもの増えてるけど、ストーリーよりは戦闘の方っていうのがメインなんで、あんまりね、ストーリーものよりもバンバン敵と戦って、ガンガン進んでいくみたいな。あとレベル上げをガンガンやっていくとか、そういうのが好きな人は、向いてるゲームかなと思いますね。ハクスラ、トレハン要素って、ゲームのジャンルというよりは、そういう傾向のゲームっていう感じのくくりなんで、それほど、なんていうか厳密な定義があるわけじゃないんですけど、ハクスラ要素のある、シューティングゲームとかね、そういうのもあるわけですよ。拾うその銃によって、ちょっと効果が違ったりとか、拾う武器によって同じ武器でも、効果がちょっと違ったりとか、そういうのなんか、ハクスラ要素のある、シューティングゲームとかって言われたりすることもあるんで、ハクスラとトレハンは最近あんまり厳密に、区別されずに使われてるんで、ちょっと迷う人もいると思うんですけど、そういうランダム性ですよね、やっぱり。アイテムでもランダム性があるから、それを求めて、もう何十時間もプレイするっていう、そういうやり込み要素があるゲームですね。やっぱハクスラ要素を入れとくと、なんていうのかな、ゲームのリプレイ性、同じゲームをまたプレイするかどうかの、違いっていうのをリプレイ性とかって言いますけど、やっぱりリプレイ性が上がるんで、ゲーム設計するときも、やっぱりそういうね、ハクスラ要素を入れるっていうのが定番にはなってきてはいるので、あらゆるゲームがと、
ハクスラとも言えるけど、まあなんか常に同じ効果のものが落ちますよっていう RPG なんかは、まあハクスラとは呼んだりしないので、まあ、やっぱりランダム性ってとこが一番そのハクスラとその他のゲームの違い、あとやっぱ戦闘に重きを置いてるかどうかっていうところが結構特徴になってくるんじゃないかなという気はしますね。まあ結構ね、探すといろんなゲームにハクスラ要素があったりとかするので、まあやっぱりその時間をかければかけるほどいいアイテムといい装備が揃っていくっていうところがやっぱりすごくそのコアなゲーマーというかの人たちに愛されてるし、まあでかといってその劇的に能力値が上がることもあるけど、まあそれほど違いはなかったりもするんで、そのライトな層も取り込めるような設計になってたりするわけですね。まあ、ある程度標準で拾うものでも能力値高いんだけど、まあさらに攻撃力 5% とか 10% とか増やしたいなと思ったら、まあ何十時間もかけてね、さらにゲームをしていくこともできるし、とりあえず揃ったもので、もうそこそこ戦えるっていうバランスにしてあることがほとんどかなと思いますので、なのでね、なんかハクスラトレハンってついてると敷居が高いって感じちゃう人も中にはいたりするみたいなんですけど、そんなことはなくて、まあもうライト層でも全然楽しめるっていうか、まあどっからライト層でどっからガチ勢かっていうのもすごくね曖昧な問題だし、そのまあでもなんだろうな、ストーリーモードだけ楽しいでも全然楽しいゲームなんで、あんまりこうハクスラだからとかトレハンだからっていうのでビビらないでほしいなっていうところはありますね。まあ、ディアブロはやっぱり最初の初代のディアブロから、まあ、ランダムマップ、ランダムアイテムっていうのがね一つの売りだったんで、やっぱり毎回違うアイテムが出てきて、まあ同じ能力値のアイテムは出てこないとは言わないですけど、が出てくることってほとんどないので、まあそういう意味でね、そのめったに出ないレアアイテムを求めてねプレイを続けるっていうのがやっぱり醍醐味なんじゃないかなと思います。まあ今回私が知ってる限りでのね、トレハンとハクスラとねトレハンのっていう言葉の意味についてねお話ししてきたんですけど、まああんまり細かいことは、気にせずに、なんていうか、あトレハンハクスラって、まあ要するにランダムでアイテムが出てきてそれを求めて戦っていくゲームなんだなと、まあアクションゲームなんだなっていうような感じでね捉えていただけたらいいかなと思います。ちなみにアクションゲーム苦手でもディアブロ3は全然できますので、まあね気軽に手を出していただけたらなと思います。はい、どうもありがとうございました。哲学とでした。